はい、皆さんこんにちは。最近体重が93キロになったレイムです。今日はですね、意外と知らなかった怖いこと、です。次回動画ですけど見てってください。くしゃみは皆さんもしますよね。実際に起きた、恐ろしいくしゃみを紹介していきます。一つ目、鼻をつまんでくしゃみを止める方、いますか？鼻をつまんだままくしゃみをするとなんと、喉が破裂してしまうんです。二つ目、鼻と耳を塞いだままくしゃみをすると、目が飛び出ます。